移り変わり、僕は季節をまだよく知らないと本当に時々そう思う。冬の向こうに春がある。花が咲き、木の下に人が立ち止まる。そうかしら、これは間違いだと僕は少し考え込む。手に取ってよく眺めると、僕の知っている冬の終わりの日に静かな風が吹いている。それがなんと昨日に似ているのだ。秋かしら、またその風が枝を吹いて葉を枯らす。僕は重いマントを脱ぎ捨てる。また明日から着るように。それから僕はこう思う。早くものが分かりたいと。秋は秋、春は春、冬の向こうにあるのはたった一つ。僕はそれが本当にはっきりと知りたいと。もう一つ、僕は三文詩人になりたくないのだ。あらゆる感傷と言い回しを捨て、誰でもの胸へ本当のことを叩き込みたい。それが千人の本当でなく僕だけの本当であったら、結局三文詩人の一人に過ぎないんだ。はい、どうも皆さんこんばんは、八白組です。こんばんは、よろしくお願いします。お願いします。大勢のご来場ありがとうございます。今日のメンバーは向こうからね、加藤雅美。こんばんは、ありがとうございます。劇団レインボー城からゲストで来ていただきました、茂木美奈子。イエイ、ありがとうございます。詩の秋と、そして私杉田豊でお届けします、よろしくお願いします。ゲストミュージシャンとしてあかりノートさん、セカンドステージから登場します。セカンドステージでソロライブ、サードステージで我々とのコラボライブを、やる予定でおります。お楽しみにしてください。ファーストステージはですね、今読んだのは、立原道蔵という、結構古い人なんですけど詩人ですね。で今日はちょっと詩を紹介したいんですが、詩っていうと今でこそ話し言葉だし、五七五七詩みたいな、あそれは和歌だけど、七五調だとかいろんな言葉の数の制限だったり、話し言葉じゃない昔の文語、口語じゃない文語で喋ったりがもともとのスタートでした。その頃の北原白秋と島崎藤村、詩って今でこそ当たり前ですけどまだできて100年しか経ってないわけですよ。それまではいわゆる和歌俳句しかないんですよね。で最初はそういう伝統の世界に引っ張られて、いろんな約束事のもとに詩が出来上がりました。定型詩っていうんですけどね。でそのだそういう形で今の詩人の人がもう作っていくことはないので、もう二度と聞けなくなってしまう作品なんですよね。だからこのまま埋もれていく運命なんでしょうけれども、たまにはこういう調子の整った日本語の綺麗な言葉聞いてほしいなと思って選んでみました。初めはね、私が北原白秋の短いのを3つ読みます。その後女性2人で、掛け合っていきながら読んでいきますので、聞いてみてください。ちょっと待ってくださいね。北原白秋です。風の後、夕日華やかにコオロギ鳴く、哀れひとひ
木の葉散らし吹きすさみたる風も落ちて夕日華やかにコオロギ鳴く。ウイスキー夕暮れの物赤き空その空にもず泣きしきるウイスキーの瓶の列冷ややかに吹く乙女見よ赤き夕暮れの空その空にもず泣きしきる空に真っ赤な雲の色針に真っ赤な酒の色なんでこの身が悲しかろ空に真っ赤な雲の色、はい。これから先はですね最初の月光美院というのはわずかな月の光に照らされたいろいろな光景を短い言葉で読んでいった詩です、短く独立してますのでそれを交互に読んでいきますので聞いてください。月光美院星よりもほのかなものは緑子の微笑み1日2日の月梅雨劇は月の夜にして竹の根の竹に草の葉月の夜に影するものの間近さ花散り型のシイの木人声の近づきて明るか月の野いばら月の夜の白い白いむくげに影さすものは笹の葉月の夜に雫するもの晴れやらぬシイのうさぎり月てるの字の明るさにてなど泣きやまぬうずらよ蝶の飛ぶ水た明かりその末は月の夜の海月の夜の星の淡さ見えくる声の幼さありありと現るる風夜の更けの妄想の月月の夜の千鳥見えて泣けとの月のあなたのさざ波夜更けて渡る人あり月影すらもいたからん明日開く赤き蜂巣のつぼみの先よ。はい、これから先が島崎藤村の作品です。続けます。月光静かに照らせる月の光のなどが絶え間なく物を思わせるさやけきその影声はなくとも見る人の胸に忍び入るなり情けは解くとも情けを知らぬ浮世のほかにも朽ちゆく我が身明かさぬ思いとこの月影といずれか声なきいずれ悲しき逃げ水夕暮れ静かに夢見んとて世の患いよりしばし逃る
君より他には知るものなき。花陰に行きて恋を泣きぬ。過ぎ越し夢路を思い見るに、恋こそ罪なる、罪こそ恋。祈りも務めもこの罪ゆえ、楽しきそのえと我はゆかし、懐かしき君と手を携え、暗き読みまでもかけりゆかん。最後に兄弟、お姉さんと妹で、遠くに嫁いでいくお姉さんに別れを惜しむ歌です。鷹殿、別れゆく人を惜しむと今宵より遠き夢路に我や惑わん。遠き別れに耐えかねてこの鷹殿に登るかな。悲しむなかれ我が姉よ、旅の衣を整えよ。別れといえば昔よりこの人の世の常なるを、流るる水を眺むれば夢恥ずかしき涙かな。慕える人のもとに行く、君の上こそ楽しけれ。冬山越えて君行かば、何を光の我が溝や。ああ花鳥の色につけ、根につけ我を思えかし、今日別れてはいつかまた会い見るまでの命かも。君がさやけき目の色も、君くれないの唇も、君が緑の黒髪も、またいつか見んこの別れ。慣れが優しき慰めも、慣れが楽しき歌声も、慣れが心のことの音も、またいつ聞かんこの別れ。君の行くべき山川は、おつる涙に見えわかず、袖のしぐれの冬の日に、君に贈らん花もがな。袖に覆える麗しき長顔ばせをあげよかし、長くれないの顔ばせに流るる涙我はぬぐわん。